これやばい。アマゾンでめっちゃ売れててベストセラー商品やねんけど、カプラー抜くとき指痛いし取れへんくてめっちゃイライラするやんか。ほんで手汚れるし、この工具使うとイライラせえへんし秒で終わるし、車の作業する人はめっちゃおすすめ。横からも攻めれるし、工具箱に忍ばせといた方がいいで。これ作業で買ったカプラー抜くのほんまだるいねんけど、この工具はよ、今 Amazon で限定価格で出してるみたいやし、一回 Amazon でカプトルって検索してみて。話題ってええ商品出すよなほんま。